やっほー、ちゃーこです。病み上がりです。ということで、今年の1月に保護犬のヒューちゃんをお迎えいたしました。イエーイ。今も隣で寝てますけども、最後ちょっと起きて映ってね。この間用事があって、実家に行って、ママさん、パパさんおよび、リリーはちょっと残念ながら会えなかったんですけど、それ以外のニャンズとも特に大きな喧嘩などもなく、予想通り月と孝太郎はいつも通りで、今後何かあった時も預けやすい環境ができたかなと。ママさんのお膝にべったりやったし、実家にもちょっと慣れてくれたかなということで、いい経験したね、ヒューちゃんね。安心できるところを増やしておくのはいいことだと思いますので、どうしてもね、ちゃこの家にヒューちゃんは住んでるので、登場回数はそんなに多くないかもしれないですけど、また出てきた時にはね、ヒューちゃんかわいいと、ぜひコメントしてください。ぜひ。というわけで、よいしょ。ごめんね、寝てるところね。ヒューちゃん、ご挨拶しよう。ヒューちゃんです。改めてよろしくお願いします。寝癖でボシャボシャやね。ということで、またよろしくね。バイバーイ。